りすぎはダメですよ。牛丸からは出ないですよ。もう何してるんですか。いや、やめてくださいよ。忍び基地に牧場を用意してくれてありがとうございます。みんなも最初は不安そうでしたけど、今は快適そうですね。牛丸印を有名にしたいですね。先生も協力してくれますか。よくのんびりしているって言われますね。自分でもそう思います。里の外は面白いですけど、たまに自然が恋しくなることがありますね。